このですね、御嶽は伊是名島のですね、阿原御嶽というふうな名前がついております。この場所がですね、なぜ御嶽になったかというと、この大雨がしなんと木っていうのはやっぱりそういう性質があるから、こういうところがですね、神様が上に降りてくるだろうということで、この場所を囲んだわけです。そしてさらに私たちが人間が簡単に来れないから、そういう意味でこっちに御嶽ができて、そして一番上の方に打とうとする場所も作ってるわけですね。えひゃど